皆さんこんにちは、アクアハウスチャンネルマサでございます。私自身がですね、爬虫類両生類飼育してまして、去年は部屋をですね丸ごとエアコンで温めてたんですけど、やっぱり乾燥して、じゃあ加湿器を入れる、そうするとカビが生えたりとかいろいろ問題がありまして、今年はちょっとラックに押し込んで一つの空間を温室にしてみようかなということで、この今ご紹介したですね温室のカバーというものをですね、あのラックにサイズに合わせてですね購入してみました。で、100円ショップのですね、まあ、ちょっと保温するあのなんでしょうね、シートみたいなものを中に入れましてですね、でどんな感じになるかっていうのをですね皆さんにお見せしたいと思います。で、これがですね、まあ、必要な中に入れているものとして、パネルヒーターも入れてるんですけども、この太陽っていうランプ、あ、これですね、こちらの、あのカーボンライトです。カーボンヒーターというライトですね。それから、あの中にこういうふうにあのいろんなプラケースを入れてますけれども、あのやっぱり部屋のこの段の一番上が暖かくなって、真ん中下に行く順にだんだんあの温度が低くなるんですね。で、あとですね、このラックの中をですね温めておく、このようにあのビニールで囲いますとですね、部屋にエアコンを入れた場合もあの中の温度がですね部屋の温度より暖かくなるような感じになってますね、今ね。なので、まあ、特に上は暖かいんですよね。で、いろんなところに温度計を置いて今ちょっと生き物飼育の工夫をしようと思ってます。で、なんでこんなことやってるかというと、私アクアハウスでは一軒家丸ごと温めてますので、まあ、丸ごとというかアクアスペースと呼んでるところにあの温度を上げてまして28度設定でやってますけれども、まあ、みんながみんなこんなことをやるとは思えないので、まあ、あのやっぱり素朴な疑問としてそのプラケース5個10個って増えてきた時にどうしてんのかなとか、部屋ごと温めてんのかなとかいろいろ考えた時に、やっぱり部屋ごと温めると、まあ、電気代の問題もありますし、いろんな乾燥とかいろんな問題が出てくるので、まあ、ちょっとね、いろんなものを調べた結果、私はこれがいいんじゃないかって思ってですね、で、なかなか今まで回答がなかったんですね。で、動画を探せばあるのかもしれないですけど、まあ、私はですねちょっとやってみようと思ってます。まあ、みんながみんなね部屋中温めてあのプラケース20個30個置くっていうふうには思えないので、まあ、こういうものをちょっとねあの利用していただければと思ってます。こういうスティールのラックっていうのは、まあ、どこのご家庭でも使ってるようなものなんですけども、これにまあサイズを合わせていろんなサイズのビニールシート、温室保温のこう温室用シートみたいなのが売ってるんですね。で、今回私が購入したものはだいたい4000円ぐらいですね、3800いくらだってさっきお見せしましたけれども、まあそういうものですね。で、ここに中にヒーターを入れるんですけど、まあ今カーボンヒーターをとりあえず入れてみたんですけども、ただカーボンヒーターはやっぱり熱を出しますので、まあ留守中とかにですね万が一火事とかの心配がちょっとあるなと私は思ってまして、まあもし中で暖房を取るならばあの暖凸とかに切り替えようかなと今考えてます。で、ただですね、あのまあ中のヒーターを入れるっていうのもいいんですけども、まあ、私としては、まあ、他にも実は生き物がいるので、まあ、これはちょっと実験的な形でありまして、実はやっぱり部屋中温めています。で、部屋中温めてるんですけども、温めてる温度がさほど高くないんですね。22度とか設定してます、エアコンが。ただこのビニールシートの中のですね温度は22度より高くなってますね。ということで、実験用というのもあってまだ綺麗に整理整頓できてないんですけども、まあ、とりあえずですねこのような形であのやっていただけますと、少しプラケースの数とかが増えてきた皆様なんかは冬支度としてはいいんじゃないかなと思いますね。で、暖凸とかを使っていただくと、まあ、あのエアコンを部屋中かけるよりも、まあ、コスト的にも抑えられますし、あと湿気の問題もですね、まあ、なるべく湿度を保つというのも可能だと思います。
アクハウスチャンネルではいろんな実験をして皆様のお役に立てるように、まあ、情報を公開していきたいなと思っております。特に両生類、爬虫類、それから魚、まあ、大型魚、巨大魚ですね、こういったものの、あの情報を提供していきたいと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それからチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。